ちゃめちゃ重い。これね、歴代で一番重いかも。四角のやつ、でかいしね。前のさ、卵型の丸いやつもかなり重かったんだけど、それよか、重たいと思う。めっちゃずっしりしてて、全部で6種類あってね。しかもレアゴールドがあるという奇跡ブラック、レベルマックス外で一度買いね。発掘の方法はまあ変わらず、いつもと同じくこう、ハケとね、こうトントンを使って削っていくという感じになっているのだが、めちゃくちゃ重たくてでかそうで、レアゴールド、あれもうレアゴールド狙うしかないよね。しかも、いるんだわ。奴が。いや、奴らがいる。まあ、でもティラノは毎回確定でいるから、スピノサウルス。前のさシリーズでこの可愛らしいスピノサウルスゲットしてきてるんだけどさ、これもちょっと飾っておくかな。スピノサウルスと。やっぱ頬がかっこいいよね。スピノサウルスの頬がさ。で、今回のラインナップにもスピノサウルスがなんとね、ドゥドゥドゥルドゥ、いる！スピノサウルス、ティラノサウルス、トリケラトプスイにステラコサウルス、ブラキオサウルスにステゴサウルス、この全部で6種類で、で、それぞれにこいつらのゴールドがあるね。さらにレアゴールドが6種って書いてるから、それぞれに6種、レアゴールドがあるということでしょう。いや、楽しいですな。狙いは、ティラノとスピノのレアゴールド、どっちか。どっちか欲しい。いや、でもスピノがいいかな。ティラノはこういうのたくさん持ってるからさ、俺スピノあんま持ってないから、スピノレアなんだよね。本当にあんまりいないから、ラインナップに。今回いるから狙うしかないよな。岩を削って、恐竜の化石を発掘しよう。それでは早速、このでかいシリーズ。初のすげえ、いや、ほんと重たい。マジトレーニングできるんじゃないかってぐらい重たい。あ、テープ入ってないわ。テープないから。簡単に。あ、取れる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 。え、でかくないこれ。すげえ、なんか C4 爆弾みたい。プラスチック爆弾。これ映画でさ、こういうのだよね。こういうのでぶっ刺してさ、バーンっていくじゃん。あ、なんかそんな感じの爆弾みたいじゃない ?C4 の。すげえ、見た感じ。何も書いてない。いつもディグイットアウトとか書いてんだけどな。なんか寂しいな。何も書いてない。で、あ、今回の道具結構いいかも。でもマイナスドライバー型なんだよね。これね、マイナスドライバー型よりも、前のあの卵のやつでゲットしたさ、大きさ的にはかなりサイズ、え、持ちやすいな、でかくて。このでかくて、あ、これ削ってスピアにしようかな、自分で。スピアでもできるかな、ちょっと微妙なところだけど、このサイズのスピアあったらかなり使えるわ。いや、でも俺ね、なんか鉄の棒買おうかなって思ってんだよね。この発掘シリーズ用のため、これだけのために、鉄のスピア買おうかなとちょっと思ったりもなんかでもしている。いい感じのスピアがあったら買って、ちょっとそれ使おうかなと。そうすれば俺の握力とさ、もう相乗効果でやばいことになるんじゃないかと。相まってやばいこと。うわ、すっげえでけえ。めっちゃ重てえわ。マジなんかプラスチック爆弾みたい。映画とかでよく見る。見た感じね。すごくないこれ。あ、でもなんか書いてあるわ。3って書いてある。え、番号で、え、ちょっと待って。3ってことはこれステゴサウルスか。なんか、1、2、3とかだったさ、これ1、2、3だったさ、これステゴサウルスっぽくない？いや、関係ないか。前もなんか書いてあったけどさ、わかんなかったもんね。やっぱこれわかんないようになってんじゃねえかな。だから分かったらつまんないじゃん。開ける前に。暗号で書いてあって、見る人が見たらわかるけれども、普通の人はわからないっていうね。いや、それでは早速。ちょっとこれ使ってみるわ。ぶっといからさ、持ちやすかったらこれ削って、スピアにしようかなと。ハケはちょっとちっちゃいかな。ハケは。でもちょっとわからんから。どうだと。あ、でもいい感じかもな。なんか、今回のやつ、でかい。箱もでかかったし、これもでかいし、なんか全体的にでかいね。よし、それでは、スピノサウルスのゴールドを狙って、行くぜ！ゴールドを狙い。スピノサウルス、ゴールドを狙い。ああ、めっちゃ楽しいだわ。あ、待って、もうちょい下向けていい？もうちょい、ちょっと、この辺で。ああ、いいね、いいね。これだったら、見やすくない？出てきた。え、どっから掘っていく？初のシリーズだわ。ちょっと、横削り。はっ、あ、気持ちいい、気持ちいい。あ、これマイナスドライバー型も結構いいかも。でもね、これ刺すとなるとね、あ、ほら、やっぱり。ダメだ、全然論外だわ。スピアは、ほら。待って。ゴールドじゃね？ゴールドですかさ。速攻出てきたんだが。ゴールドじゃね？これ。え？あとはスピノサウルスかどうかの問題になってくるよね。うわ、今回の硬いわ。コンクリみたい。折れるかもしんない、これ、スピア。やっぱ、鉄のスピア買うとダメかも。俺専用の。あ、やばい、ちょっと俺の握力で無理にいったらちょっと折れちゃうわ。いや、こういう時な、握力強すぎるっていうのもちょっと嫌なんだよね。
握力、ちょっと加減が難しいんだよ、本当。加減が、握力の、あ、どんぐらいの、ちょっと待って、どのぐらいまで行っていいんだろう。あんまり行ったら絶対折れちゃうと思う。うわうわ、いや、硬い。いつものやばい、なんか粘土質じゃないもん。なんかコンクリートみたいになってる。めっちゃ楽しいやんけ。やっぱこういうさ、難易度が高いやつ。おー、硬いから上にすげー飛び跳ねていくわ。すげー。今までとなんか違う素材が。今までの素材、あ、やばい、マジで折れるかも。今日で死ぬかも。今日で引退かも、このスピア。今まで長く使ってきたけどさ。いや、長くっつっても、そこまで長くないか。やっぱ鉄だよな。鉄で発掘したいな。なんか発掘セットとかちょっと探してんだよね、今ね。実は、いい感じのやつないかな、みたいな。それを使って、これをやっていこうかなと思っているのだが、硬って、うわ、硬って、ガチで硬い、やばい、やられる、俺のスピアが。俺のスピア、ちょっと待って、大丈夫だ。俺の、スピアには俺の握力がついているんだ。俺の握力が。あ、てか、待って、そんなでかくないかも、フィギュアにしては。これがちっちゃくねえか？これすごいでかかったんだよね、このシリーズの、あの発掘シリーズのやつ。これ超えると思ったけど、サイズ見るからなんかちっちゃい。まあ、出してみないとわかんないけどさ。出してみないとそこはわからないが、もうこれもっと下に埋めといてほしかったな。こんな手前に。結構あるあるだよね。でもこれ、レアゴールドだわ。あとはスピノサウルスかどうかの問題なんだけど、今のところは形が全くわからない。今どこの部分掘ってるのかもわかんないもん、これ。どこの部分掘ってるんだろう。いや、ちょっとまだやっぱロマンだな、化石掘りって。化石を掘るって掘る。いや、ほんといつか本物やりたいな。本物の化石の発掘したいな。めっちゃ面白そう。やっぱ、でかいんじゃねえか。こうつなか。あ、こうか。待って、これスピノじゃねえ、ガチで。これ穂に見えるぞ。え？穂に見えないこともないが。え、待って、興奮してきた。やばい、興奮してきた。めっちゃこの、取り乱して違った時の悲しみを考えろ。え、スピノサウルスじゃないの？でもこれ。え、待って、ちょっと待って、やばい、ガチやべえぞ、これ。スピノだろ、これ、確実に。え、待って、ほんとスピノ出た。え、待って、でも、ちょっと待って。ここ、歯じゃない？だって。顔もスピノっぽいのが。うわ、モノコンみたい。あ、違う、ステゴサウルスか、ほんとにこれ。3番さっきステゴサウルスって言ったじゃん。なんかステゴっぽくない？ここのさ、剣竜って感じじゃない？剣竜。剣竜って感じするんだけど。え、待って、マジでこれさ、番号順で入ってんじゃねえのこれ。さっき3番って入っと、あの、買い取ったじゃん、裏に。で、順番通りで行くのであれば、まあ普通に数えるんだったら左から右じゃん、きっと。あれ、右から左か？いや、まあどっちもいいけど、俺さっき、そうやって数えたの。そしたらさ、左に行ったら、ステゴサウルスだったの。ステゴサウルスじゃねクソでけえわ。こんなでかかったんか。え、待って、でっか。やっぱステゴサウルス、やべ、これね、今度から裏見ないようにするわ。もしあの、またゲットできたら、番号で分かっちゃうもん、これ。絶対順番的に行ったら、3番ステゴサウルスだったじゃん、さっき。ね。うでっくわー。硬すぎ。マジコンクリート掘ってるみたい。握力のトレーニングになるな、これ。もうなんか、今回こっちも持ってるから、こっちの握力も使ってる。かなりの握力トレーニングになるよ、これ。いいね。ちょ、待って。おぶっといやつでガリってとこいけるんじゃねえかな。ぶっといやつで、あー、でも。いや、でもこれ掘りにくいなー。やっぱこういうやつって。ここ尖ってたらもっと掘りやすいんだけどね。かなり、硬いから、尖ってないと、レアゴールド、まさかの一発目で。パワー！びっくりしたー！パワー！ちょっと力込めたらこれだもんな。いやー、やっぱね、フィギュアとか壊さないように行くのであれば慎重に行った方がいいと思う。もうこれ取れそうな気がする。ほら、あ、取れるわ。でも、ちょっと待って。フィギュアちょっと壊れるけど、初めてのシリーズだからさ、わかんないのよ、どんな感じの、あれか。だから、もうちょっと慎重に掘って、パカっていけそうになったら、掘ってみようかなと。うん。あ、取ってみようかなと。大丈夫かな、もう。え、なんか怖いけど。大丈夫かな？いけそうな気がしないでもないが。
我を眠りから眠りから蘇ってしまった。めっちゃかっけえ。待って、このままの状態で飾っておいてもかっこよくないこれ。うおー、おたけびが聞こえた。方向が、あと尻尾の部分がね結構埋まって、ここは慎重に行った方がいいわ。あのフィギュア的には折れる、割れる心配はない。この素材は大丈夫だ。おお、どこまで入ってんの尻尾。すげえ。分かったわ。ちょっと、裏技使って。今のね、ちょっと裏技。握力っていう裏技使って。うわ、でっかー。北は剣の舞。剣の舞。かっこいいなー。すーげえ、でかっ。今までダントツでかいね。やっぱね。ダントツの大きさだよ、これ。うわ、かっ、しかもかっこいい。生身じゃなくてガチの化石フォルムで入ってるから、本物感が半端ない。マイナスはステゴとか、あの、ステゴじゃねえ、あの、これ、スピノサウス。これ、生身で入ってたから、あんま化石感はなかったんだけど、まあ、これはこれかっこよくて好きなんだけどね。かっこいいですよ。今回のやつ生身じゃないからね。化石だから、しかもでけえし。うわ、楽しかったな、今回のやつ。これおすすめだわ。いろんなシリーズやってきたけど、これが一番楽しいかも。硬いし。でかいし、レアゴールド出たぞ。やったっていうかさ、レアゴールド出たぞ。一発目、ステゴサウルスだったね。第一回目はステゴサウルス。またあったらゲットして、これスピードやるわ、一気に。次回はさ、まあ、こういう感じって分かったから、次回はさ、一気に、三つとか、行ったる。いや、まあ、あるだけ行くか。行くだけ行こうかな。ちょっと時間すげえ動画長くなりそうだけど、発掘シリーズ、恐竜の化石という商品のね、開封レビュー動画でした。レアゴールド出たぜ一撃で。ああ、こんな、うん、いいことめったにないから嬉しいわ。一発目で、レアゴールドかっこいいね。しかも、でけえでけえ。前のさ、あの、パラサロロフ水とかもでかかったんだけどね。すげえちっちゃく感じるわ。メタリックボディのトリケラトップ水とかも。すげえちっちゃく感じる。超でけえ、このステゴサウルス。やばくね。化石シリーズナンバーワンのコレクションになったかな、今回の。このステゴサウルスは、レアゴールドだしね。我、レアなり、ゴールドなり、眠りから目覚めし、レアゴールド、剣の舞。めっちゃかっこいいじゃねえか。やべ、超ハマるこのシリーズ。それでは、ま、次回はちょっと道具をね、俺ちょっとこだわりたいと思ってて、鉄のスピア探すわ、鉄のスピア。鉄だったらもっと簡単に掘れる、このシリーズ。やっぱプラスチックだったら折れるんじゃないかっていう怖さが超あってさ、今日これ。よかった、無事にちょっと生き残って、もう、相棒だからさ、これ、俺の相棒になってるから、大事に使っていきたいんだよね。やっぱ道具が大事に使わないといけないしさ、鉄の棒を探して、やろうと思うわ。それではまた次回、鉄の棒シリーズでお会いしましょう。めっちゃ楽しみだなぁ。レアゴールドのスピノサウルス、これ超かっこいいぞ。絶対ゲットして、スピノサウルスコレクションゾーンに並べてあるわ。スピノサウルス待ってるよ。お前の子供をゲットしてやるからな。レアゴールドでしかも。まあ、ノーマルも狙うけどな。ダブルで狙って。あと、ティナノも楽しみだね。うわ、このシリーズやべえな。コレクション中のコレクションになるぜ。コンプできるかな？まずは売ってるかどうか、ゲットできるかどうか、そこなんだよね。